小さかった頃からずっと繰り返し見る夢がある。見知らぬ世界、見知らぬ友人、見知らぬ別れ、自分じゃない誰かの人生を体験する感覚。小さな本島の周囲に点在するさらに小さな無人島、あとは海、海、海、どこまでも続く空、それが世界のすべて。この海の向こう、空の向こうに夢で見るおとぎ話のような世界があるんじゃないかと思い始めたのは、そんな夢を見るようになってからだったと思う。巡る世界の先で、あの夢で見る友人たちに再会できるんだろうか。砂浜に大の字に寝転がり、空に落ちていくような錯覚を感じながら、いつもそんなことを空想する毎日だった。
あのローブの男との出会いから非日常の世界にやってきた。それもやがて日常になった。しかし日常は何の前触れもなく一変する。たった一歩で変わるんだ。
Thank you.
自分が何者なのか、それを意識し始めたのは他者を意識し始めてからだ。同じ教室の中で同じ時間を共有する仲間、日常は彼らとの他愛もない時間で構成される。その緩やかな日々は時には退屈で居心地が良かったのかもしれない。でもその教室も自分が元いた小さな島の世界と同じだと気づく。狭い世界で繰り返される日常、箱が変わっただけに過ぎない。自分はそういう世界を否定しこの世界に来たのに。問題はきっと箱ではない。他者とどう向き合うか、彼らをどう意識するか。日常の環境が心を形成していき、自分は何者かになっていく。しかし、その形成の途中、何に影響を受けるかによって心に変化が起きる。きっかけはどこにでもあり得る。誰かにとってみれば単純なことだったりもする。それは光かもしれないし、闇かもしれない。Thank you.
Thank you.
旅立ちの一歩を踏み出し、歩みを進める。その道を進むさなか、いくつかの闇が俺に語りかけてきた。いや、具体的な言葉はなかったかもしれない。自分の心の奥底にある感情を揺さぶるのに近かった。心の中で具現化された感情は、逆流するかのように言葉として脳裏に浮かぶ。それは人の心の闇。誰かの感情？自分の経験ではない。憎悪、嫉妬。この時は分からなかったが、これはこの先俺が出会う人々の感情。中には俺に向けられる感情もあった。自分はこれほどの感情を受け止めきれるのか。人の闇を、心を。俺の心に何かが芽生え始めたのはこの時からだったと思う。闇の回廊、この道を通り続ければ人の心はやがて闇に染まる。そのことを教わったのはそれからそんなに先のことじゃなかった。少なくとも闇であろうが、感情があるのなら心を感じることはできる。しかし闇よりも異質で底知れぬ恐怖、虚無を知るのはまだ先のことだった。
Thank you.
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 Thank you.